ぐっと下に沈んでから投げるアンダースローは潜水艦のような見た目になぞらえ、通称サブマリン投法と呼ばれます。サブマリン投法から放たれるボールは浮き上がってくるように感じるので、バッターにとっての体感速度は速いと言われています。またオーバースローやスリークォーターと違ってサブマリン投法の選手は少ないので、苦手としている選手はたくさんいます。そこで今回はこれまでにサブマリン投法で成功を収めた投手を紹介します。ロッテのエースとして活躍した渡辺俊介、中学生時代は補欠投手でしたが、父親の勧めもあってアンダースローへ転向。国学院栃木高校、国学院大学を経た後、現在の日本製鉄カズサマジックである新日鉄君津時代に才能が開花。制球面に課題を抱えていたものの、都市対抗野球など主要な大会での活躍が評価され、2001年にロッテからドラフト用意指名を受け入団しました。投げるボールの球速は120キロ台とプロの投手にしては遅い部類に入っていたため、スタンドの観客から失笑が漏れたこともありましたが、遅い球を打てない方が打者にとっては恥ずかしいという心構えで投げ続け、鍛錬に励んでいました。体感が速く、バッターに打たれないような遅い球を磨くことに力を注いだ結果、プロ3年目の2003年に初めて規定投球回に到達すると、ボビー・バレンタイン監督が就任した2004年に初の2桁勝利を達成。続く2005年には15勝、防御率 2.17、 8完投3完封という活躍でロッテの31年ぶりとなる日本一に貢献。合わせて1976年生まれで、同級生でもある里崎智也とのバッテリーで最優秀バッテリー賞を受賞しました。マウンドと指の距離は3センチとスレスレ、今にも地面と指が当たりそうなくらい沈むフォームは世界一低いと称されており、右打者の懐へ沈むシンカーやタイミングをずらす緩いチェンジアップで多くの打者を苦しめました。特に日本ハムの新庄剛志とは相性が良く、2004年から2006年の3年間で6打数無安打3三振と完璧に封じ込めていました。数ある渡辺の実績の中でも2大会連続で選出され、連覇に導いた WBC の勇姿が記憶に残っている方は多いのではないでしょうか。2006年の第1回大会では2試合に先発、1試合にリリーフで登板、キューバとの決勝戦でもマウンドに立って見事0点に抑えるなど、防御率 1.98 と抜群の安定感を誇りました。優勝した時の心境を、紙吹雪が待って、王監督がいて、一郎さんがいて、夢を見てるんじゃないかって本気で思ったと後に語っています。続く2009年の第2回大会では2試合にリリーフ登板し、被安打失点ともにゼロという素晴らしい成績を抑えました。キューバのユリ・グリエル、韓国のキム・テギュンといった各国の並み居る強力打者と堂々と渡り合い、国際試合という尋常じゃないほどのプレッシャーがかかる場面においても表情を全く変えず、スイスイと投げるポーカーフェイスには頼もしさを感じさせました。メジャーで監督経験のあるバレンタイン監督との出会い、 WBC での活躍を通じてメジャーへの憧れが芽生え、37歳を迎えた2013年オフに海外挑戦を決断しました。 WBC の時のようにメジャーでもサブマリン活躍とはなりませんでした。所属していたボストンレッドソックスのマイナーチームから戦力外通告を受けるという浮き目に遭いました。その後はベネズエラ、韓国球界を経験し、2022年、現在は古巣日本製鉄カズサマジックの監督を務めています。渡辺は平成で最も記録にも記憶にも残る活躍をしたサブマリンと言えるでしょう。今後は指導者として次世代のサブマリン育成に期待したいところです。平成のサブマリンが渡辺なら、昭和、いや史上最高のサブマリンは山田久志と言えるでしょう。積み重ねた勝利数は284、この実績には異論がないはずです。1968年に阪急からドラフト1位指名を受け入団。この年のドラフトは山田の他に加藤修司、福本豊といった後に迷宮会入りするレジェンドがいたこともあって、史上最高のドラフトと評価されています。プロ2年目の1970年に10勝を挙げると、翌1971年には最多勝にこそならなかったものの22勝を挙げる活躍をし、さらには最優秀防御率、最優秀勝率、ベスト9といったタイトルを受賞しました。プロ入り当初はストレートでグイグイ押すという力重視の投球にこだわりを持っており、当時の監督西本幸雄からコントロール重視の指示を受けても、ストレートに力があればど真ん中に投げても打たれることはないと反論したそうです。西本といえば厳しい指導で有名、そんな投手に意見を言ったのですから、よほどストレートに自信を持っていたのでしょう。ですがその自信を打ち砕かれる出来事がこの年の巨人との日本シリーズで起きます。
第3戦に登板した山田は世界のホームラン王王貞治からサヨナラスリーランを浴びて敗戦投手に。あまりのショックにマウンド上でうずくまり、西本監督から抱えられるようにしてベンチへ引き上げていきました。さらにこの試合には自身の母親を招待しており、悲劇的な結末を目の当たりにしたこともあってか、これ以降に山田が試合に呼んでも息子が打たれる姿は見られないとのことで見に来てもらえなくなったそうです。この悔しい出来事をきっかけに進化の習得を決断。後に話しますが、後年代名詞となる進化を習得して数々の偉大な記録を成し遂げました。同じくアンダースローで結果を残していた足立光弘に教えを請うたところ、最初は教えてくれませんでしたが、徐々にヒントを教えてくれるようになり、それから1976年にマスター、同年26勝を挙げ、自身2度目となる最多勝最優秀勝率を獲得すると、翌1977年には防御率 2.28 で最優秀防御率、続く1978年には18勝を挙げ、3度目となる最高勝率を挙げました。自身の活躍だけでなく、阪急の優勝に貢献した実績が認められ、1976年から1978年の3年連続でシーズン MVP を受賞しました。幾多の名選手と対決してきた山田ですが、中でも一番ファンの記憶に刻まれているのは、当時ロッテに所属していた落合博満とのバトルではないでしょうか。山田と落合は同じ秋田県出身同士、3度の三冠王に輝くなど、当時の落合は全盛期、たくさんの打者を打ち取ってきた進化を打ち返していました。山田にもプライドを見せ、進化で打ち取ることに闘志を燃やしていました。1982年4月29日の阪急ロッテ戦、この試合で山田は完投勝利、通算200勝を達成しましたが、落合には3本のホームランを被弾、3本のうち2本は進化を打たれました。進化にこだわった山田、忖度しない落合、勝敗を超えたプロとしての戦いがそこにはありました。山田は40歳となる1988年まで現役を続行。長年プロでいられたのは、投球スタイルを変える柔軟さ、こだわりは譲らないプライドがいい塩梅で保たれていたからでしょう。3番目に紹介するのは皆川睦夫です。1935年に山形県米沢市で生まれると、米沢高校を経て1954年に南海へ入団。同年には後の南海黄金期を支える野村克也が入団していました。プロ入り当初はオーバースローでしたが、肩を痛めた影響でアンダースローへ転向。この転向が奏功し、1957年に18勝、続く1958年には17勝を挙げ、主力投手の一角を担うようになりました。以降も8年連続で2桁勝利を挙げるという安定した成績を残し、1964年の日本一から始まる南海のリーグ3連覇に貢献していましたが、1968年に偉大な記録を2つ達成します。1つ目はシーズン31勝です。この31勝は2022年時点で最後のシーズン30勝以上となっています。この年、皆川が投げたイニング数は驚異の 352.1。 現在の野球界では先発、中継ぎ、抑えと投手の分業が進んでおり、先発の投球間隔は少なくとも中5から6日は空きます。そのためシーズン30勝を達成することは事実上不可能だと言えるでしょう。2つ目は通算200勝です。サブマリン投法の選手が達成したのは初めてでした。またこの年にカットボールを習得しました。長年バッテリーを組んでいた野村によると、日本で初めてカットボールを投げたのは皆川なのだそうです。カットボールは野村と共に左打者を抑えるために曲がりの小さいスライダーを練習していたら生まれたもので、オープン戦で王貞治と対戦した際に試したら凡打に抑えることができ、自信から確信へと変えてきました。最終的に皆川は36歳となる1971年まで現役を続けました。積み重ねた勝利数は221。これは南海、ダイエー、ソフトバンクを通じてもホークス最多で、先に紹介した山田久志が1983年に更新するまでサブマリン投手の中でも最多記録でした。今の上昇軍団の礎を築いたと考えると、その偉大さはよくわかるでしょう。現役引退後は阪神や巨人、近鉄などでコーチを歴任。山本和之、斎藤正樹、桑田真澄、佐野茂樹といった後にプロ野球界を背負うピッチャーたちを指導してきました。2005年に敗血症のため死去。葬儀には野村、王、吉田義雄らが訪れ死を惜しんでいました。皆川は生前、故郷の山形県や米沢市をいつも大切にしていました。機会があれば講演会を開き、若者との交流を欠かしませんでした。そういった功績が認められ、2005年に米沢市市民栄誉賞、
2006年には山形県県民栄誉賞を受賞しました。米沢市関連の著名人といえば、藩の財政を立て直した上杉鷹山が有名です。なせばなる、なさねばならぬ何事も、ならぬは人のなさぬなりけりという歌を読んだことでも知られていますが、皆川はその教えを体現し、今や上杉と肩を並べるところまで評価を高めました。最後に紹介するのは杉浦忠です。杉浦には長嶋茂雄、野村克也、張本勲といった屈指のレジェンドが口を揃えて賛辞を送っていました。もともとはオーバースローでしたが、立教大学時代にアンダースローへ転向しました。転向のきっかけは自身が装着していたメガネ。投球時メガネがずれることを嫌い、なんとかならないか熟考した結果、試しにアンダースローで投げたところずれることはなくなりました。さらにコントロールも良くなったことでアンダースローを極めることを決断します。立教在学中はリーグ戦通算36勝を挙げる実績を引っ提げ、1958年に南海へ入団すると、プロ2年目の1959年には38勝を収め、最多勝など投手5冠に輝き日本一に貢献。同年のシリーズ MVP も受賞しました。翌1960年にも31勝を挙げる大活躍を見せると、1961年には通算100勝を188試合目の登板で達成しました。同級生の野村、皆川睦夫らと共に黄金時代を迎えていた南海を牽引。下から浮かび上がってくるストレートと、右打者の背後からストライクゾーンに入ってくるカーブを武器としていました。200勝達成は時間の問題と思われていましたが、悲劇が襲います。それは右腕の血行障害、アマチュア時代からの連投肩が原因で痺れが生じるようになりました。懸命にリハビリに励んだ結果、一時的にいい成績を収めることはあるものの、長くは続かず、先発として長いイニングを投げることは難しくなり、リリーフ転向を余儀なくされ、最終的に35歳の若さで現役を引退しました。通算勝利数は188と規定勝利数に満たしていないため、名球会には入れませんでした。現役引退後はダイエーホークスの初代監督などを務め、66歳となる2001年に急性心筋梗塞のため死去しました。杉浦が黄金時代を築いたホークスは、今や球界を背負って立つ上昇軍団となりました。2022年シーズンも天国で野村、皆川と共に後輩たちの勇姿を見守っていることでしょう。ということで、ここまで偉大な成績を残したサブマリン投手を紹介してきました。サブマリンとは誰もが真似できるフォームではないからこそ、偉大さや希少さは増します。皆さんも印象に残っているサブマリン投手はいますか？もしもいたらコメント欄で教えてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。